はい、皆さんこんにちはでございます。ということで今日もジョジョリアルやっていきましょうということなんですけども、今日は3月1日になっております。早いですよね、もう3月ということなんですけども、今日ですねお知らせの方が来ておりますので、そちらの方を紹介していきたいと思います。はい、ということで、お待ちかねということで、2周年記念ガチャついに来ました。私これ2周年記念ガチャこれなんだと思って、あのリオの2個前に出した動画、あれがもう記念ガチャと一緒なんかなと思ったんですけども、そうじゃなくてちゃんともうこう記念ガチャとして今回はっていうか出たのでびっくりしました。ということで、ジョータロー祭りということになっております。空女ジョータローがピックアップで出ます。それでは詳しく見ていきましょう。はい、3月18日の10時、夜の10時まで2周年記念ガチャを開催ということで、はい、でこの2周年記念ガチャ、何がすごいかというと、星6のスタチューの提供割合の合計が 5% ということで、いつもは超降臨でも 3% だったかな、はい、なんですが、それがプラス 2% になっているので、まあ、星6が当たりやすいガチャとなっております。はい、でですね、ピックアップ、空城城太郎が、まあ、五分の空城城太郎、これ最近出たやつかな。で、もう一つ、叩き壊してやるぜ、星6。そして、てめえを、俺を怒らした。これは5ですね。おこ太郎ですね。はい、で、空城城太郎五分の方は、アクションバトルで使用することができません、となっております。それでは、一つずつ城太郎のね、どんな強さかっていうのを見ていこうかなと思います。はい、この空城城太郎はですね、相手の体勢を下げるっていうやつなんですけども、行動不意のスキル、状態変化のスキルが成功しなくなる殺虫、まあ、なんだろう、新モード専用なのですごく新モードでは強くなっております。私も使ってるんですが、なかなか強いなと思っております。まあ、レーンスキルがあったり、時止め加入ができ、これ時止め加入面白いですよね。リーダビリティはこれが強いんだよ。リーダビリティがチームの同スタチュータイプの数かけるアタック最大 6% アップということで、これ知略なんですけども、知略で固めるとめっちゃ強かったとかあるんですよね。アビリティはチーム同スタチュータイプのかける有機タイプに当てるダメージ 6% アップということで、まあ有機属性には特化してる、キャラじゃないかなと思いますので、ぜひぜひも、まあ今はちょっとね、なんだっけ、今は有機属性が出やすい、今地略が出やすいんで、あんまり今空城城太郎を使っても率先力になるかって言ったらならないんですけども、これは持っておいて損はないキャラクターじゃないかなと思っております。そして次、叩き壊してやる、これは敵を倒す近距離アタッカー、スキルも敵のスタープラチナ時を止めることができる。 SP スキル、やれやれ間に合ったぜは時を止めて相手にラッシュを叩き込む、時止めを使って上手に立ち回ろう。さらにスキルマインド SP 手に入れると遠距離からの攻撃、スタンドで大ダメージを与えることが期待できる。リーダービリティは投手タイプに与えるダメージ最大 11.7% アップ。投手タイプが多いステージでは有機タイプのスタチューと編成しよう。アビリティはスタンド使いに与えるダメージを 7.7% アップするので、スタンド使いが多いステージで活躍と。なるほどですね。あれ、もう一個はおこ太郎は、おこ太郎の説明は書いてない。はい、まあ、おこ太郎は星5なんですけども、旧モードではすごく強いですよね。今でも全然使えるキャラだと思う。ちょっとすいません、実際持ってないんで何とも説明できないんですけども、まあその出た当初はすごい最強の城太郎と言われておりました。まあ毎回最強と言ってるんですけども、はい、まあ、城太郎好き持ってない方はぜひぜひ引いてみてはいかがでしょうか。そして超降臨スタチュー、他にも出ます。キラヨシカゲ限界だ、おすすめ。岸辺露伴ついに見つけた。キラヨシカゲ君を始末してからね、ポルナイフアルビス神の憑依かな。で、露伴先生はアクションバトルで使用することはできませんということになってます。その他にも降臨スタチュー星、城太郎4部5出るそうです。提供割合見ていきましょうか。なんでこれ多分なんですけども、出るキャラがもう少ないと思うんですね。やっぱり星6の出るキャラがもうこの5体のみですよってなってますよね。
で、まあ、丈太郎のこの、知略の方と戦わせてやるは 1.5% になっております。で他の、キャラクターもちょっと高いね、 0.667% になってるんで、まあ、この中で欲しいキャラがいるんであればいいんじゃないかなと思いますけどね。で星子の人たちは53体、まあ、10% ということになってますね。はい、ということで、まあ、2周年記念ガチャにしてはちょっと盛り上がりが悪そうな感じと言いますか、個人的にはそんなになんかうわすげーみたいな感じではないんですが、まあ、丈太郎ファンとか丈太郎が欲しい方は引いてみるのもいいんではないかなと思います。ということで私も早速一回引こうと思います。それでは10連ガチャ行ってみましょう。あれ足りん